どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、プラザプレミアムラウンジはですね、プライオリティパスと再提携いたしますということで、本日はね、こちらの解説やっていきたいなと思います。ということで、ね、影響ある方ね、結構少ないかもしれないんですけども、個人的にはですね、かなりね、今回朗報だと思っておりまして、結構前にですね、ちょっと動画ね、これに出しておきますけども、プラザプレミアムラウンジっていうラウンジがありまして、それがですね、ちょっと前にプライオリティパスとね、提携を解消したんですよね。ですので、ちょっと前までこのプラザプレミアムラウンジっていうのは、プライオリティパスでね、入ることができなかったんですよね。ですので、昨年のね、2022年の、ヒルトンダイヤモンド仕様で結構いろんなとこね、飛び回ってた時に、まあ、クアラルンプールとかのね、プラザプレミアムラウンジっていうのは、このね、プライオリティパスで利用することができなくて、まあ、当時ね、所有しておりましたアメックスプラチナ、まあ、こちらでね、ラウンジ入室させていただいてたわけなんですけども、まあ、そこのラウンジとかね、まさにプライオリティパスが昔使えて、今はね、使えないみたいな。プラザプレミアムラウンジってのはね、アメプラ提携してますんで、アメプラ持ってればね、利用できたりするんですけども、まあ私はそんな感じで利用しておりまして、クアラルンプールのね、プラザプレミアムラウンジっていうのは、まあ個人的にね、SFC 仕様とかで非常にお世話になって、かなりね、思い出のあるね、ラウンジだったわけなんですけども、プライオリティパスね、提携終了してしまって、まあもう使えなくなってしまったのかということで、まあ私もね、もうアメプラ解約しましたので、もう今後は使えないのかな、なんていうふうに思っていたわけなんですけども、今回ですね、またね、このプラザプレミアムラウンジがプライオリティパスとね、再提携しましたということで、今後はですね、利用することができるって言った形になるんですよね。で、公式サイトにですね、まあ詳しい情報ね、載っておりますので、まあ今回ね、全部で60ぐらいのね、プラザプレミアムラウンジが、プライオリティパスとね、再提携いたしますということで、詳しくはね、公式サイト概要欄に載っておきますんで、気になる方はね、ぜひチェックしていただければなと思うんですけども、時期がね、分かれておりまして、まずね、6月の6日から、エチオピア、香港、マカオ、台湾、フィリピン、カンボジア、シンガポール、トルコ、アラブ首長国連邦、サウジアラビア、カナダ、北米、イギリスということで、今読み上げたところに関しては、6月の6日からね、プラザプレミアムラウンジ、プライオリティパスと再提携っていう風になりますんで、6月の6日がね、利用することができます。ですので、もう利用することがね、できるようになっております。で、6月の20日からですね、オーストラリア、中国、香港、日本、台湾、マレーシア、フィリピン、フィンランド、イタリア、ハンガリーということで、ここら辺に関しては6月の20日からね、利用することができるっていう風になりますんで、いやね、今後利用することがね、またできるようになるということで、まあ、楽天プレミアムカードとかですね、セゾンアメックスプラチナビジネスカードとかね、まあ、プライオリティパスね、お得にね、維持できるクレジットカードね、結構ありますけども、まあ、ここら辺ね、保有されている方は、かなりね、いいのではないのかなと思います。で、知ってる方もね、いらっしゃると思うんですけども、中部国際空港にも、プラザプレミアムラウンジっていうのは、あれ、いつ開業したんだっけな。先月の末だったかな。はい、最近ね、できたんですよね。昔、スターアライアンスラウンジがあったとこだったと思うんですけども、まあそちらがですね、今ね、プラザプレミアムラウンジになっているんですよね。ですんで、まあその、中部国際空港にね、プラザプレミアムラウンジができた時にですね、あ、これね、プライオリティパスでもう使えないから、まあどうなっていくのかな、なんていうふうに思ってたわけなんですけども、こちらもね、6月20日よりね、プライオリティパスで利用することができるっていうふうになりますんで、まあある意味ですね、この中部国際空港ね、本当にプライオリティパスのラウンジね、本当にめちゃくちゃ多くていいですよね。はい。ということで、今後ね、セントレアね、メインにされている方は、プラザプレミアムラウンジもね、今後利用することができるっていう風になりますので、ぜひね、覚えておいていただければな、なんていう風に思います。でですね、公式サイトね、概要欄に載せておくんですけども、このプライオリティパスのね、サイトなんですけども、あんまりちゃんとできてないみたいで、中部国際空港のね、情報を見ようとすると、香港の情報がね、まあ、出てきたりもしますので、まあ、この点はね、まあ、ご注意いただければな、なんていうふうに思います。ではですね、次にね、国内で利用できるね、プライオリティパスをね、一覧ちょっとご覧にね、出しておきますけども、これにですね、プラザプレミアムラウンジね、中部国際空港が追加になるっていった形になります。いやね、本当に中部国際空港はすごいですよね。で、羽田空港はね、未だに1個もないですので、本当にね、プライオリティパスのラウンジね、どうにか1個でもいいんでね、作ってほしいですよね。まあ、ちょっと前までね、ANA ラウンジがね、プライオリティパスで利用することができましたので、まあ、非常にね、重宝してたわけなんですけども、今年のね、いつだったかな、
3月とか2月とかに終わってしまいましたので、まあ、羽田空港ね、今のところ1個もございませんので、中部国際空港がこんなにできるんだったら1個ぐらいね、どうにかね、作ってほしいななんていうふうに思うんですけども、まあ、こういったね、細かい情報はね、私の LINE 公式アカウントでね、ワンクリックとかね、キーワード入れていただくと見れたりいたしますので、まあ、気になる方はですね、ぜひね、登録して便利に使っていただければななんていうふうに思うんですけども、まあ、こういったね、感じになります。ということで今回ですね、プラザプレミアラウンジがプライオリティパスと最低形ということで動画ね、撮らせていただきました。で、今回のね、この情報なんですけども、視聴者の方のね、コメントで教えていただいて、調べたらですね、プライオリティパスとね、プラザプレミアムラウンジ最低形っていうね、公式サイトを見つけることができましたので、本当にね、ありがとうございました。ぜひね、こういった、白石さん、こういうの情報ありますよみたいなのありましたら、Twitter の DM とかね、YouTube のコメント、基本的にコメントはね、すべて見させていただいておりますので、ぜひね、教えていただければなと思います。YouTube のコメントもね、基本的に全部見ておりますんで、まあ、YouTube のコメントでもいいのでね、ぜひね、ご連絡いただければなと思います。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録でお願いいたします。私、プロ、Twitter もやってますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。